蛇の寝姿に見えることから、村人らこの川を蛇寝川と呼べり、尻尾は遠く山のふもとへ消え、脱ぎし万年雪の川白く霞む。頭は遥か海原まで届き、顎外してクジラの腹に食らいつく。稲穂の垂れし村々は、さしずめ大蛇の首飾りならん。さて、蛇寝川には橋がない。いくらかけても流されるとや。かような光景たまに見られる。村の若者、土手の上にて叫ぶ。向こう村の娘、対岸で手を振る。しかして対岸は遠し。若者は裸となり、蛇寝川に入る。もしも大蛇が寝ておれば、若者、運よく対岸まで泳ぎ着く。されどここの主どの嫉妬深し。時折鎌首もたげたり。村の古老の言うことにゃ、この川越えて恋などせぬことじゃ。